の修理費を部分別で紹介。まずは画面。Apple Care に加入していれば一律3700円、未加入の場合は19400から56800円程度。次はカメラ。シリーズにもよるが、加入していれば12900円、未加入の場合は5万から10万を超える場合もある恐ろしい値段だ。次は背面ガラス。加入者は3700円、未加入の場合は25900円から6万円程度とモデルによって変動する。よくスマホを落とす人や自分が不注意だと思う人は Apple Care に加入するのがいいかも。みんなは加入してる？コメント欄で教えてね。チャンネル登録よろしく。